女、三四郎、山口香織です。小中高にパラリンピックを観戦させる計画に反対です。デルタ株の拡大で五輪の時以上に危険な状況です。感染が広がり、医療崩壊すればとても恐ろしいことです。障害者のパラリンピックを見させたいとか。だって、小池百合のばあさん、朝鮮人差別を煽っている日本会議じゃないですか？そんなこと言う資格はないです。小池百合でございます。山口香織さんのですね、参考にさせてもらいます。子供たちは、やっぱし、ですね、生でごくんと見ないとですね。生で見るって、ぷぷぷぷぷぷぷ。生で見るって、ぷぷぷぷぷぷぷ。テレビで観戦してくださいよ。とにかく、安心安全に、ですね、見れるように準備します。安心安全って小池百合おばあさんも菅首相と同じこと言ってますね。ぷぷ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 。安心安全の念仏ですね。菅首相の安心安全の念仏、静かに念じましょう。新型コロナの中での安心安全な大会の実現、安全安心ということについて、安全安心な大会は実現できる。新型コロナの中での安心安全な大会の実現、安全安心ということについて、安全安心な大会は実現できる。新型コロナの中での安心安全な大会の実現、安全安心ということについて、安全安心な大会は実現できる。